こんにちは、トッピチャンネルです。いつもご視聴ありがとうございます。今回の動画は富士ドリームエアラインズの高知から神戸空港までの搭乗機のレポートです。富士ドリームエアラインズは静岡、名古屋、神戸を主な拠点に運航している地域航空会社です。今回の動画では神戸空港の明石海峡大橋側からの着陸シーンが見れます。12時40分に皆様を飛行機へご案内する見込みでございましたが、安全に出発するために必要な書類の作成に時間を要します。
載された座席に着席していることを確認いたします。恐れ入りますが、指定された座席にお座りになり、シートベルトをお締めください。また化粧室の使用はお控えください。通信用の電波を発する電子機器は電源をお切りいただくか機内モードにお切り替えください。皆様の着席状況の確認が取れ次第の出発となります。ご理解とご協力をお願いいたします。そしてありがとうございます。この便は824便神戸行き、日本航空との共同航便でございます。今日は使用機到着送りに伴い、皆様の出発も遅れておりますことをお詫びいたします。この便の飛行時間は35分を予定しております。目的地の天気は晴れ、気温は35度でございます。通信用の電波を発する電子機器は飛行機の景気に障害を与える恐れがありますので、着陸後乗務員がご案内するまでは電源をお切りいただくか機内モードにお切り替えください。皆様、ただいまから機内の機動用設備についてご案内いたします。客室乗務員をご覧ください。 May we have your attention please? We would like to demonstrate how to use the emergency equipment on board this aircraft. はじめにシートベルトの使用方法について説明いたします。シートベルトは左右の金具を差し込み、腰の低い位置でしっかりとお締めください。外す場合は、金具の片方を持ち上げてください。次に、Prohibited by law. Please refer to safety information provided in the in-flight magazine for further details. Thank you.
元の位置にお戻しください。これより先の化粧室の使用はお控えください。
物が滑り出ることもございますのでご注意ください。この先すべての電子機器をご使用になりますが、携帯電話をご使用の際には周りのお客様にご配慮いただき、通話はお控えくださいますようお願いいたします。座席の上の天井は低い位置にございます。お立ちの際には十分お気をつけください。また最近スマートフォンやタブレット端末などの忘れ物が多くなっております。降りの際には今一度シートポケット内や座席周りを確かめの上、忘れ物もなさいませんようご注意ください。皆様、今日も富士ドリームエアラインズと日本航空の共同運航便をご利用くださいましてありがとうございました。皆様の次のご搭乗をお待ちしております。空港より先も気をつけてお出かけください。最後までご視聴誠にありがとうございます。コメント、チャンネル登録をよろしくお願いいたします。それでは次回の動画でお会いしましょう。